here in Akita International University. Four men who grew in the city talks about their experiences, how they found local culture interesting. When I was 17 years old, I visited a place called Ladakh, located in northern India, and I spent probably 30 to 40 days living with indigenous people there. I was just impressed by the people living there, like they care about each other. When I came to Akita, I found like similar community bond within the small community. So that's something I'm interested in. Most of my life I spent in urban areas, and then I came to Akita. I met the local culture, the small community way of living to root yourself into the community, and I was fascinated by that. Compared to life in Chiba, Akita has a really small community, especially in the village. The connection between the neighbors and the neighbors has a really strong bond. They share their food every day, they share their culture, all the information in the community are shared together. I chose localism because I'm quite interested in the community development. I used to work in a kind of guest house, and it made me a lot of things, like how to create a space or place for everybody. Why go local? To find the key to live a life in the rural areas, we visited a man who had moved to Akita from Tokyo. His name is Keitaro Toyama. He used to be a photographer in Tokyo, but he moved to Akita 6 years ago. He lives with his family in a small village not so far from AIU. 東京の便利さに飽きたっていうのかな。人生働くために僕生まれてきたとは思ってないから、僕が人間としてもうちょっと生きる力をつけたいなと思ってて、それにはやっぱり田舎で土を触ってみたり、川で魚を釣ってみたり、なんか人間としてもっとできることが東京ではできないことがあるんじゃないかなと思って、でそういう生き様を子どもたちにちょっと見てもらいたいなと思ったのがやっぱこっちに住むきっかけで、大きなやっぱり要因になったのは東北の震災の時かな。それでやっぱりお金ではこう解決できないこともたくさんあるんだなっていう、お金に頼った生活ではなくて、もう少し自分がこうストレートに生きていける方法を探したいなと思って移住してきたって感じかな。子供2人連れて奥さんと4人で今の敷田っていう場所に引っ越してきたんだけど、初日からさ会う人に声かけられるんだよね。で、遠山さんでしょ、遠山さんでしょって言われて、拝まれるんだよね。よく秋田にここに来てくれたよねって。どんだけ 50歳近い人間が家族を連れて来ただけでもあんなに喜ぶって、ちょっとびっくりしたもんね。で、そこから1年目はもう毎日家に米が届いたり、僕らが必要とするようなものをみんなお裾分け本当にしてくれて、東京でやってた仕事をこっちでやろうとは全然考えなかった。でも秋田に僕が来た時にはほとんどのみんなが職業カメラマンとして来たと思ってたんだよね。でも職業カメラマンをやるんだったら秋田でやるより東京でやってた方がいいじゃない。カメラの仕事は一切1年間はやらないって決めて、でその間にだから畑を借りたり田んぼを借りたりいろんなことして、まず自分たち家族ぐらいはこれで食えるようにしたいなと思って、僕はどっちかっていうと秋田に来た理由は写真家になりたかった、自分が撮ったもので表現してそれをみんなに見てもらいたいなと。一番最初に僕らがこっちに来た時からすごく世話になってすごく頼ってた人が70歳なんだけど急に亡くなってしまって、その人の遺影写真を見た時にこんなちっちゃい写真を引き伸ばして、もうほんと古い写真だったのね。そうじゃなくて今僕らが生活してる中の一番いい写真を撮ってあげて、それが最終的に遺影写真になってしま
るかもしれないんだけど、そういうふうに僕はきちっと向かい合って撮ってあげたいなと。で毎年撮ってれば思い出の写真になるわけだ、毎年1年ずつ。だから死ぬために撮るんじゃなくて、生きてるために撮っていった写真が最終的な遺影写真になってほしいなっていうのが僕の活動の今一番大事なことなんだよね。秋田例えば今100万人切ってるでしょ。100万人いることが前提として今話してるけど、80万人の方が幸せだったら80万人でもいいよね。別に80万人が幸せに暮らせる方法を見つけ出せるんだったら100万人いる理由がないよね。僕がどう生きたいのか、みんなそれぞれ生き方は違うものあるよな。すげえ真面目に働いて国のために尽くしますっていうのは全然悪いことじゃないわけで、僕はそうじゃなくて子供たちとの時間を豊富に持ちたいと思ってるし、バカげたことを言ってパパってバカじゃねえのって言われてばっかりいるけど、すごいいい財産を手に入れたような気がする。東京にいた時は気づかなかったけど。じゃあ今日はこれが2回、うん、はい、ありがとう、楽しかったです。はい、Today, the concept of localism has been quite prevalent in the Japanese society. Why has it become a trend now? Looking at the past, right after Japan was defeated at the World War II, there was nothing left in the country. At first, their goal was to secure the minimum standard of living. As a next step, they tried to be richer and seek for convenience of life.As the trend continues, it has reached a point of saturation in the end of the century. The economic progress was almost achieved. The collapse of the bubble economy in the 1990s. The Great East Japan earthquake in 2011. In this trend of moving into local,How did AIU students feel moving into Akita? I'm from Akita. 英語の先生に勧められて、姉ちゃんがこの大学出身で田舎でポツンとしてて好きなことができるかなってちょっと思いました。まあ、結婚して妻が秋田の人であったもんで、なんか魅力を感じました。 It's a better environment to study and focus.空気がきれい、田舎の方が好きなのでこの何もない状況だからこそ自分で何でも作ることができるっていう、自分の伸びしろを感じますね、はい、ちょっと飽きたらそういうのけどコンピティティブなところがあまりないかな。交通手段が少ないのが交通の便とかね、例えば電車、電車が1時間に1本しかないのは許せないかもやっぱりなんかイベントをやるときに熊とかで中止になったり、そのまま延期になったりとか。私ランニングが好きなので、なんか熊がこうバンバン出没するのはちょっと困るかなぐらいで、うん、通勤が大変そうなんで交通とか便利になったら考えるかもしれないです。 Akita is a perfect place for retirement。 まあ将来的にはもっと海外の方で、まあ、ミランとか、ミランですね。秋田県の都市開発に関わりたいと思っているので、あ、全然あり、全然あり、全然あり。仕事はあんまないかなって思うんで、老後は住みたいとは思うけど、若いうちはもっとなんか世界にのこと、いろんなこと知りたいなって思うので、自分がもっと高められるところを探して住みたいなと思ってますね。以上です。秋田です。好きですね、地元ですのでですか今8時、あ、こっちミラノの時間やった
To know more about Toyama-san, we visited his house in Shikida. こんにちは。すみません、ちょっと遅れちゃって。お、かっこいい看板。その中に種が全部入ってて、こう膨らみに1個とか2個しか入ってないんだ。でもいっぱい入ってるわけではなくて、それを集めて来年の種にまたするっていう、うん、もう昨日まではずっと外に干してたんだけど、今日から雨だからちょっと中に入れて、こうもみを入れるのね。で、中にある筒のに穴が開いてるんだけど、そこからガスが出始めるわけ、もみの持ってる。ガス釜になるってことだよね。今少し出てきてるんですよ。見える、はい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 、あ、それはこんなに一瞬、うん、毎日これで炊いてるんですか？毎日ではない。毎日ではない、うん、できるだけ、僕が例えば家にいればそんなに手がかかることじゃないからできるんだけど、例えば外にいてご飯の時間までギリギリだっていう時は、ジャーで炊くこともあるよ、普通に。ただやっぱり子供たちはこっちで炊いたご飯の方が全然美味しいから、うん、だからぬか釜で炊いた日はよく食べるよね。なんかその遊んでたクラブよりも遊んでた仲間とか未だにやっぱり仲いいし、あの僕らがこっち来たことに対してもすげえびっくりしてるけど、なんで遠山くんがそんなところで暮らしてるわけって言われたりするけどね。でもその時代そういうのが一番いいと思ってたのと、今この時代で一番いいと思うのって、そこを通ってきたからここに僕がたどり着くわけだね。でここにたどり着くために僕はいろんな人生を歩んできたのかなって今は思ってるよね。ここで暮らすって、最初からここにいたら多分ここでもともと住んでた、ね、若者と同じ考えだったのかもしれないし、こう周り自分がこうやりたいことをやってここにたどり着く運命にあったのかなっていう気はする。あの新しい自分の世界作りたいなっていうのはすごくあったし、それが東京でやれるのかどうかってなったら東京ではやりづらいだろうなとも思ったし、やっぱり子どもたちにこういう自然の中で一緒に共にこう生きれる場所があるんだったらそっちの方がいいなと思ってたもんね。昨日収穫したばかりでないかなと思ったけど1本あったまだ。でツタンカーメンのお墓にこの種が入ってたっていうことで、なんかそうやってずっと何千年も前からある豆、豆って結構昔からある植物なんだよね。こうやって育てるものとして、なんか外国にある感じだ。そうそう、イタリアのトマトだよね。ですよね。でも全部ダメ、あんまりよくできてない。まあ俺がほっといてばっかりいるからなんだけど、はっきり言うと子供たちに教えてもらうこと、特にうちのお兄ちゃんから教えてもらうことっていっぱいあるよ、こっちに住んでから。あ、すごいなこの子って思うことはたくさんある。自然のこと僕より知ってたし、昆虫とか虫に関してはすげえなと思うもんね。結構僕は息子のこと、まあ息子の前では褒めないけど、すごく、あ、いい子に育ってるなってすごく思うよね。うん、あそこ美味しいもんね。本当の幸せって人口の密度じゃないよね。幸せな人がいっぱいいる方の方が幸せだよね。もしかしたら明日死ぬかもしれないんだったら、今やっときたいなってこといっぱい増えたよね。
Why go local? Would you go local?